はい、山のふるさと村キャンプ場に行く前に、ちょっと寄り道を日原鍾乳洞に行きたいと思います。撮ってるよ。日原鍾乳洞。よっしゃ、ここで平均気温11度。11度か。寒いんだね。すごい湧き水。すごいですね。ちょっと行きましょうか。お、滝が。本当だね。こんな感じですね。入り口です。40度入り口。なんかもう入り口。うわ、すごい寒い。涼しいオーラが垂れ落ちてくる。うわ、すごいねこれ。涼しいオーラ。涼しいっていうか、涼しい部分じゃないの。有限時間。寒い。風がすごい。うわ、寒い。これじゃなくて大丈夫です。レンゲ岩だって。これがそうなのかな。レンゲみたいなことしてくるの。あ、同じなんだ。カメラもあるね。ここだけさ、中の涼しさと風が合流してるから、ここだけ寒いんだ。寒いんだね。おー、外に出ました。終わったね。出ました。楽しかった。おー。はい、今は奥多摩湖に来ています。大自然いいなぁ。東京でありながら大自然。奥多摩湖です。これですね。はい、今日は奥多摩にあります山のふるさと村キャンプ場に今から行きます。今日はソロではなくて、息子と、2人で親子キャンプになります。午前中ちょっとね曇りだったんですが、ここに来て太陽が出てきました。さあ、これから向かっていきますので、また後ほど。
20度だったね。サービスセンター。すごいね。受付がどこだ？これトイレだろ？ずっと道なりにまっすぐだって。あ、ここかな。ちょっと待って。ここだな、受付。キャンプ受付。売店もあるね。売店もあるね。おー、よいしょ。まあいいや、これで。はい、到着しました。よいしょ。ここです。今日は到着です。こんな感じ。一応荷物、これからちょっと設営します。はい、設営完了いたしました。こんな感じですね。今日はこの机と椅子があるんでラッキーでしたね。ここはすごいですね。ちょっと下から車を置いて下から荷物を運ばなくちゃいけないんですけども、まあなんとか運びました。今日はこのテーブルと椅子を使いたいと思います。はい、セッティング完了しました。今は4時48分です。これからまたちょっとのんびりしてご飯の支度をします。俺また日記のちょっと書くわ。そっか。なんか水落ちた。本当？はい。じゃあ今炭に火起こしをして、メスティンでご飯を、炊き始めました。奥がちょっとメスティンでねやり始めました。今は15時33分29秒18度です。じゃあ火が起きたら焼肉スタートです。あ、ご飯も炊けないとね。それではまた後ほど。はい。じゃあビール。じゃあいただきます。おいしい。おいしい。オッケー。これからじゃあ焼肉を食べます。ご飯も炊けたよ。ご飯も炊けました。こんな感じ。火がね、今日はいまいちなんですね。
まずはタン塩です。タン塩いきます。タン塩。どこの店でも一番最初タン塩だよね。タン塩です。やっと火が出てきたの。ねくっついちゃった。つきますね。うわ、くっついちゃった。大変だね。私もやるでござる。いい。じゃあ私もやるでござる。繰り返し。これレモンだれね、レモンだれ、レモンだれ、こっかレモン、レモンだれでーす。ご飯おいしい？ご飯だけでもおお。満足。満足？お肉いらないかも。白米だけでもね、美味しいよね、やっぱね。やばい。あ、落ちちゃったよー。お肉、ここくっついちゃったやつ。しょうがない。そういうこともある。これ。ご飯もさ、なんでこれさ、火の粉が飛び散ってさ、灰がさ、結構入ってんだよ。入ってるか？ふふって。飛ぶんだけど。よし、これいいぞ。もういい？これ。で、こっからも。あ、いいよ、焦げちゃうよ、焦げちゃうよ。これ。こっからも。こっからも。うまい。あ、ちょっと塩、胡椒してなかった。はい。今度は友三角です。焼きます。友三角焼きます。よし、今度はタレ。これです。このタレは美味しいんですね。このタレを入れていきます。友三角。水が。いただきます。マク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 。柔らかい。今度はカルビです。カルビ。今度は鶏も焼いてます。なんか動画がところどころであれなんだけども、今度は鶏です。今ですね、息子のね、焼肉のタレの中に芋虫がね、上から降ってきたんですね。びっくりしました。本当びっくりしたね。ちょうどね、降ってきたらね、芋虫がね、タレのね、これちょっと出して。この中にね、ポチャンってね、落ちたんですね、芋虫が。びっくりしました。お皿は変えたけど。お皿変えて捨てました。びっくりした、芋虫。それ食べれるよ。また。はい。今はもう夕食もとって、お腹がいっぱいになり、焚き火をしています。
これからちょっとのんびりしてます。撮ってるよね。野球は野球。インベーダー。あれのか。上からなんか降ってくるよね。背中あったかいでしょ。あったかいこれ。はい、おはようございます。今はちょっと5時15分ぐらいなんですけど、今日は天気がいいです。今日はっていうか今日も天気がいいかですね。天気がいいです。ちょっと朝方、今の時間はちょっと肌寒いんですけども、まあでもなんとかしのげる感じなんでいいかなと思います。気持ちいい朝だ。もう少ししたら朝ご飯を。はい、撤収完了いたしました。空っぽで。さあ、これからじゃあ帰ります。ではまた。